にちは、羽生です。こんにちは、羽生フィギュアモンです。今は6月23日の木曜日、なんと19時です。明日フィギュアモンは羽生結弦選手が出演するアイスショーファンタジーオンアイス静岡公演初日を観戦するんですが、前日の今日になって新プログラムメゾンについての考察動画をアップしておきたいって急に思い立って撮影しています。なので今日はほぼノーカットでいきたいと思いますので、よろしくお願いします。 OK。 で、早速このレゾンについてなんでこのタイミングでアップしたいと思ったかっていうと、明日の静岡公演のパンフレットでもしかしたらこのレゾンについての話が掲載されているかもしれないなって思ったからです。そしたらフィギュアモンの考察は面白くない、そう思ったので、結構ねきついスケジュールなんですが、食べるものも食べずに動画を撮影しています。 OK。まずこのレゾン、神戸公演の時のライブ配信ではエキシビジョンナンバーであるかわからないって私言ったんですが、振付師のデイビッド・ウィルソン氏のインスタグラムではっきりと神戸と静岡で演奏する新しいエキシビジョンであると書かれています。なのでこのレゾンは来シーズンのエキシビジョンナンバーである、これがはっきりしてるんですね。このプログラムが羽生選手にとってどんな位置づけのプログラムなのかを知るために、新しいエキシビジョンナンバーであると言っていることがまず最初のポイントになります。なのでここを押さえていきましょう。 OK。 そして羽生選手はプログラムに使う曲はかなり聞き込むし、歌詞も覚えるくらい読んでいるということは、羽生結弦ファンでなくても有名な話ですよね。来シーズンのエキシビジョンナンバーであり、歌詞もよく聞き込んでいる、この2点をベースに歌詞を紐解いていきましょう。まずはレゾンというタイトル、もう皆さんご存知だとは思いますが、理由、根拠、理性、良識、判断力、存在意義のような意味があります。歌詞の中にレゾンデートルという哲学用語が用いられているところから、おそらくこのレゾンの意味は存在意義だと言えるのではないでしょうか。羽生選手の存在意義、それはファンタジーオンアイス幕張公演名古屋公演で演じたリアルフェイスが 4A の思いを表現していたということがヒントになりそうです。最初の歌詞から見ていきます。さよならと指切りの関係、ブラックアウト、レゾン、レゾン、愛みたいな幻想を知った、ねだって、まあ、これまずは何とさよならするか、それが大問題ですよね。それは進む中で分かってくるでしょう。さよならと指切りの関係というのは、さよならと決めている、そういう意味であることは確かです。ブラックアウト、これは直訳すると停電ですね。頭が真っ白になる、そんな感じでしょうか。何かとさよならすると決めたけど、その瞬間頭が真っ白になる、だってそれは自分の存在意義だから、ずっと大切にしてきたもの、まやかしかもしれないけどずっとそれを大切にしてきた、そんな感じでしょうか。次に進みます。ゲットダウン、ゲットダウン、移り気な夜、解けないパズルとレゾンデートル、黎明。ゲットダウン、これは直訳すると降りるですね。降りるという言葉から連想するのはそう一つしかありませんね。羽生選手にとって降りるとは 4A に違いありません。そう考えると納得がいきます。解けないパズルとは 4A の降り方、レゾンデートルは 4A が羽生選手の存在価値、黎明、これ夜明けという意味ですね。夜明けの空はこんな色、羽生選手はなんで今回白と紫っていう斬新な配色の衣装を身につけていたのだろうと私不思議に思ってたんですが、
おそらく衣装デザイナーが黎明からヒントを得て夜と朝を表現したこの空の色合いである白と紫で世界観を表現したのではないかっていうふうに思います。そして4映画黎明と来ると私たち想像するのはそう完成間近だっていうことです。もう明け方は見えている、降りることが近づいてきている、そういった意味ではないでしょうか。次の歌詞、全知全能になったってわからないことばかり。これは羽生選手がいくらスーパースターになったとしてもわからないことばかりだ、そんな意味にも取れます。そして印象的なフレーズ、集合的無意識に溶ける、集合的無意識に、集合的無意識に、くだらないなアンサー。集合的無意識とは簡単に言うと人間が持つ共通のイメージ、そんなところでしょうか。羽生選手は今まで完璧と思われていました。ご自身でもインタビューで言ってましたよね。金メダルを2連続で獲得したからです。そんな完璧という集合的無意識が働く羽生結弦という人物でも、そんなものを越したところに 4A の着地の答えがある、そんな感じではないでしょうか。氷点同地の大展開、カタルシスは目の前、このフレーズは鍵となりそうです。氷点同地とは天を驚かし地を動かすこと、カタルシスは浄化という意味でしょうね。ここから考えるのは 4A を決めていたらレゾンデートルが浄化される、つまり自分の存在意義が一度浄化され次の展開へと進む、そんな意味ではないかと思いました。そしてこの歌詞は基本的には男女の恋愛の終わりを意味していると思われます。ただ相手を女性としているわけではなく 4A としているのではないか、そんなフィギュエモンの見解です。融合的結論を告げる、融合的結論を、融合的結論を告げちゃおうかアンサー。この歌詞のポイントは融合的結論ということでしょうね。融合とは溶け合うという意味です。いろいろなものが存在して、そして溶けた時に結論が出る、それが答え、答えが出ちゃったかも、そんな意味かもしれません。続く歌詞はこうあります。さよならと明け方の反転、明け方の対比としてさよならという文字が出てきます。さよならと明け方、さよならとはミッドナイト、暗闇、そんな意味なのかもしれません。 4A にもがき苦しむ夜が明けて答えが出る夜明け。そして最後は最初の歌詞に戻ります。 Get down, get down、 移り気な夜、解けないパズルとレゾンデートル、黎明。 4A が降りることが見えた、存在意義を崩して見えた夜明け、来シーズンへ向けて 4A を必ず降りるし、そのやり方も分かったと、そう羽生選手は言っているのではないでしょうか。ということで今日は思い立っていきなりレゾンの解釈を考えてみた動画を作ってみました。まあ、本当のところは分かりません。男女の恋愛の話なのかもしれません。でも羽生選手の演技を楽しみに生で2回見て、それを活かして解釈を考えてみたかったフィギュエモンです。今後明かされるであろうレゾンの解釈と照らし合わせてくださいね。ということで明日22時からファンタジーオンアイス静岡公演初日を生観戦した後にライブ配信を予定しています。ぜひ楽しみにしていてくださいね。ということでまた明日、フィギュエモンでした。さようなら、バイバイ。やばい、楽しい。 OK、 なんだろう、いかがでしたでしょうか。楽しかったですか。大好きなので、いつも応援ありがとうございます。